こんにちは、ハッピーウッチャンネルです。今回は11月1日から始まったデビルハンターを捜索せよ GPS ラリーの紹介動画です。こちらの GPS ラリーは全6箇所のスタンプを集めると、ここでしか手に入らない達成賞、キービジュアル画像をゲットすることができるイベントとなっております。それぞれのスタンプスポットには特別メッセージポスターも掲出されています。ちなみに池袋駅には小紅ちゃんが、新宿駅には姫パイがいました。このポスターめちゃめちゃ普通に馴染んでるんで、ついつい通り過ぎてしまいそうになります。そしてこちらのイベントはポップアップショップも開催されています。ポップアップショップの開催場所はサンシャインシティアルタ1階となっております。今回のイベントビジュアルのグッズが飾られてるんですけども、これを実際見ると本当に全部欲しくなります。事前に買うものは決めていたんですが、もちろんオーバーしちゃいました。それでは早速購入してきたグッズを紹介します。ということで帰宅しました。帰ってきました。こちらが今回ポップアップショップで購入してきたグッズでございます。おー、結構買いましたね。はい、今回のねこのビジュアルめちゃめちゃ良すぎて厳選してもいっぱい買っちゃった。いや、何よりね、この証明写真みたいなこのイラスト最高ですね。はい、めちゃめちゃ最高です。これからねじっくり紹介していきたいと思います。それではまずこちらの物販購入特典のポストカードを紹介していきたいと思います。こちらは2000円購入ごとに1枚もらえます。今回は1万円弱購入したので5枚もらってます。では見ていきましょう。こちらは全8種類となっております。じゃじゃーん、おー、デンジーです。いい顔。これ被らないよね、きっとね。多分。おー、チェーンソーマン。このイラストもめっちゃいいよね、はい。おー、ポチた。いや、被らないで出てくれそう。で、こちら、パーちゃんで、最後はアキだ。やったー。ということで残りはマキマさん、姫パイ、小紅ちゃんとなっております。それではグッズの紹介に行きましょう。まずこちらが A4 クリアファイルとなっております。こちらは全8種類となっております。実はね、8種類全部購入してます。はい、買いました。これは8種類絶対欲しいでしょう。はい、まずこちらが電池。はい、チェーンソーマン。いいですね、真顔のチェーンソーマンです。はい、これもね、またここに書いてあるセリフがまたいいんですよね。で、お次がじゃん、パワーちゃん。そしてじゃん、おー、姫の先輩、姫パイいいですね。で、お次がじゃん、アキ。まあ、いつものね、真顔ですね。これなんか証明写真みたいでめちゃめちゃいいよね。本当にいいんですよね。そしてじゃん、新井さん。新井さん、いや、いそうですけどね、普通に。そしてじゃん、小紅ちゃん。いいね、ここシンプルでも怖いんです。不安そうな顔がまたいいですよね、小紅ちゃんっぽくて。そして最後はじゃん、マキマさん。ボスですよ、ボス。いや、かっこいいんだけど、怖いよね。もうカリスマ性があって、やっぱマキマさんは最高に素敵です。はい、雇われたいです。そしてクリアファイルの裏面がこちら。おー、いいですね、シンプルで。こんな感じになってます。これはね、全部額に入れて壁に一面ずらーっと飾りたい。お次に紹介するグッズはこちら、2層アクリルスタンドです。こちらはデンジ、パワーちゃん、アキと早川家で購入しております。そうですよね。はい、これもね、今ちょっと組み立てていきたいと思います。アクリルスタンドこんな感じになってます。台座の部分もすごくシンプルでいいよね。おしゃれです。おしゃれです。こんな感じでセリフの部分とこうやってね、電池が映ってる部分が2枚になっていて、こういった感じで刺すと今回のキービジュアルになるっていうアクリルスタンドになってます。いいですね。めっちゃいいですね。めちゃめちゃおしゃれでかっこいいアクスタになってます。いや、この2層がまた立体感が生まれて本当にいいですね。はい、こちらがパワーちゃんです。パワーちゃんのアクスタもめっちゃいい感じです。そしてこちらがアキのアクスタです。アキはセルフ量が多いからね、めっちゃ顔にかぶってるね。確かに顔見たい場合はね、前後を逆にしたらいいかもしれないですね。確かに確かに、これだけで飾ってもいいんだもんね。
で後ろ向きにうんうんセリフを飾ったら、またねいいかもしれないですね。ああ、なるほど。前からも後ろからも。確かに、めっちゃいいかもしれない。はい、アクリルスタンドこんな感じです。このグッズめちゃめちゃおすすめです。できることならこれ本当に全種類欲しいぐらい。ぜひ欲しいです。お次はこちら、ダイカットステッカーセット9枚入りです。こちらのステッカーデザインがめっちゃおしゃれなんだよね。いやもうアートですね。この一緒に入ってる台紙ももうめっちゃ可愛いです。ではステッカーこんな感じです。チェイソーマンで、おお、マキマさんの目、うわすごい。でパワーちゃんの目、めっちゃ可愛いね。コンコンすらもこんなおしゃれなステッカーになるなんてすごいかっこいいです。ポチターかわいい。めっちゃかわいいポチタンでチェーンソーマン、いいですね。このステッカーめっちゃいいね。使う用と保存用に欲しい。スマホのね、はい、確かにいいですね。ケースとかに貼りたい。でこちら、これもいいな。いいな早川家です。最高で、お怖いです。姫パーイ。でもこれチェーンソーマン知らない人はこれ呪術廻戦のさスクナっぽくも見えるよね。姫パイです。はい最後小紅ちゃんいいですね。これもめっちゃいいね。なんかわかんない、なんかハンバーガー屋さんのロゴっぽくないですか？まあね、小紅ちゃんといえばねってことですよね。そして最後に特典をもらうために金額調整で買ったランダムグッズを2つ開封していきます。まずこちらがトレーディングスクエア缶バッジ。こちらはイベントビジュアルの絵柄となっております。そしてこちらがトレーディングアクリルキーホルダーです。こちらはオリジナルミニキャラの絵柄となっております。それではトレーディングスクエア缶バッジから開封していきましょう。これね、実物見たらめっちゃ可愛くてさ、そうなんです。結局クリアファイルで我慢しようと思って全種類買ったはいいんですけど、また追加するかもしれません。では行きましょう。せーの、じゃん。おお、秋が出てくれました。いやー、本当ね、うちらは秋がよく来てくれるんですよ。はい、嬉しいですね。秋ありがとう。いや、ありがとうございます。それではオリジナルミニキャラのアクリルキーホルダーを開封していきましょう。さあ、なんかこうやってね、ランダム今回2個しか買ってないけど、やっぱりもっと買っとけばよかったなって毎回思うよね。そうですね。では行きます。せーの、じゃん。お、あ姫パイ、姫の先輩が出てくれました。いや、いいですね。嬉しい。もう秋と姫野さん最高です。姫野って書いてるチャームも一緒についてます。姫野先輩と秋がランダムで出てくれました。このミニキャラ、次は秋を狙ってちょっとまた買い足したいと思います。はい、ということで今回の動画は以上となります。こちらのポップアップショップでは11月11日から新しいグッズが発売したりミニゲームも始まったりするので、また動画で紹介できたらいいなと思っています。とにかくイベントビジュアルが最高だし、オリジナルミニキャラも最高だし、もう全部最高です。はい、最強最高です。皆様もぜひ訪れてみてください。よろしければグッドボタン、チャンネル登録お願いいたします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。またね。